カルメン・サンディエゴはどこへ消えた？伝説の大怪盗。レディには武器がいるの。カルメン・サンディエゴ。二度と引き返しはできん。サンディエゴ。カルメンって呼んで。世界中を駆け巡り。じゃあ始めようか。仲間たちと共に。先手を打っておきたい。悪の組織に立ち向かう。奴らが狙いそうな場所は分かる？カルメン・サンディエゴ新エピソード、月曜日から金曜日夜7時30分すごくいいお天気よ。人魚のアリエルは海の王国のお姫様。王女というものは国民の。行きましょう。アリエル待ちなさい。とってもおてんばだけど優しい女の子。シャッチだ。大丈夫よ、誰もいじめたりしないわ。さあ不思議がいっぱいの海に飛び込もう楽しいわよ。リトルマーメイド、月曜日から金曜日昼12時30分ディズニーチャンネル。優しい女の子ドッグはおもちゃのお医者さん。診察の時間よ。不思議な聴診器を使うとね、おもちゃとお話ができるんだって。はいみんな。はいドッグ。もう心配しなくて大丈夫。何の病気か分かったよ。ドッグに任せれば大丈夫。ちゃんと元通りにしてくれるよ。ドッグはおもちゃドクター。月曜日から金曜日朝10時、ディズニーチャンネル。子犬の姉妹ブルーイとビンゴ2人は何でも楽しい遊びに変えてしまう天才。自由に飛んでけパパにいたずらもしちゃうよ。まあ立派なおひげをお持ちですこと。今よビンゴ。夏は平日朝8時からブルーイたちと遊ぼう。ディズニーチャンネル。またまた始まるよ。ダックテイルズディズニーチャンネル。